カエルっておしっこで荷物を守る。カエルは敵に捕まると、おしっこをかけて逃げようとします。自分の尿をかけることで、敵が驚いたり嫌がったりして逃がしてくれることを狙っているのです。実際に人間がカエルを捕まえると、突然おしっこをかけられることも。これはお願いだから逃がしてや。という必死のサイン。可愛らしい見た目の裏に、涙ぐましいサバイバル術あり。あなたはこんなカエルの知恵、どう思いますか？